止まりました。ノーアウト2塁。相手を助けないっていうことも必要ですね。左中間落ちるか。青木の前落ちた。近本は止まります。中野三遊間、長岡取った。二塁送球、二塁アウト、一塁はセーフ。この間に近本ホームイン。たどり着いたビーチパーティー。痛い画面とのじいさん見つめた水平線の向こうに落ちたブランニューゲーム。3-1です。サワディクラブ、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 スリーランホームラン。サワディクラブ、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 サワディクラブ。何かこうムードを良くするこの新外国人選手です。